伊藤沙莉が主演を務める NHK 連続テレビ小説、虎に翼、に子孫ぬ、次郎、長谷川忍が登場し、SNS の話題をかっさらっている。写真、丸メガネ&報復に身を包んだ子孫ぬ長谷川子孫ぬは、2006年に結成したコント師。キングオブコント2014、TBSK で優勝を果たし、近年では、有吉の壁、日本テレビ系、ライフ。NHK、何か、面白いこと、ないの。フジテレビ系、など、バラエティでも活躍しているが、特筆すべきは俳優業でもその名が轟いているところだろう。記憶に新しいのが、長谷川が演じた NHK ドラマ、正直不動産、正直不動産2、の大川真澄役。インパクト抜群のヘアスタイルが目を引く大河は、部下たちに時代錯誤のパワハラをぶつけまくった。なんとも印象深い人物で、本編ではコミカルなシーンも担っている。一方、次郎は2023年に、心霊内科医稲尾知生、心霊内科医稲尾知生に、フジテレビ系で主役の稲尾知生を演じた。稲尾は、怨霊と会話ができる不思議な能力を持った心霊内科医。本作が深夜に放送されるや否や、シリアスな次郎の演技に魅了される人が続出した。こうして子孫ぬは、ドラマの世界でアクセントにもメインディッシュにもなれることを証明した。俳優としての子孫ぬに注目するべきところはまだある。それは、コンビで映画、ドラマに出演している点だ。お笑いコンビやトリオだと、基本的には一作品に対して一人で出ることがほとんど。しかし、子孫ぬに限っては、二人で出ることが多々ある。例えば、映画、銀魂、ドラマ、聖遠島兄さん、NHK 総合、などの福田雄一監督作品には、キングオブコント優勝前から出演。今日から俺は、日本テレビ系、親バカ青春白書、日本テレビ系、などにもコンビで出演しており、もはや福田組には欠かせないキャストとなっている。言わずもがな、彼らの魅力が最大限に発揮されるのは、コント、である。現在も忙しい合間を縫って単独ライブを行っている彼ら。コロナ禍前までは、コントで47都道府県全国行脚を実施。こちらは、照明は血明かり、衣装の着替えなし、セット、小道具なしという60分公演だった。次郎が書き上げる上質な脚本を、演技力の高い二人で表現する。彼らのコントをひとたび見れば、違う作品も知りたくなる。一度ハマったら最後、中毒性あるコントに溺れていく。そんな二人にしか出せない空気感、俳優としてのポテンシャルの高さもあって、ドラマや映画の世界でも、子孫ぬをコンビで起用したい、と思うスタッフが多いのだろう。